これもう言っても全然もう時効だからいいんだと思うんだけど、その時 ある球団がもうむちゃくちゃ熱心にしてくれたの、うん、でもう必ず指名しますから、うん、もうそのことも言っちゃい今どうなんか知らんけど、うん、でそう言われてたから、で俺も別に1位じゃなきゃダメだとか、うん、そんなことは全くそんな言ってなかったから、ね、もう、まあ、あそうですかって言ってもそれこそもう親も含めてもうよろしくお願いしますみたいなちょっとそんな感じになってたの、はいはいはい、実はね。でだけど蓋を開けてみたらジャイアンツになっちゃった。うん、だからそこがちょっと狂ったところなんだけど、まあ、狂ったというか、まあ、いい方がちょっと分かんないけど、ね、いやいや、そうだよ、でもだってジャイアンツ行かなかったら藤田さんとの出会いもなかった、ね、もちろんね、いろんな人の出会いがなかったから、そういうことですよ、先輩も含めて、もちろん一番いい方向に行ったんだろうけど、でもそういうなんかあるよね、うん、まあ、大ちゃんの外れ1位だっていうのもね、何を思ったんだろうね、うん、何を思ったんだろうね、何俺が1位なんて、そんなことないよ、それはやっぱり、ね、それで結局さ、藤田さんがこうやって上げた時に外れくじを2個って言って出したの、こうやってその時さ、うんうんうん、なんで笑ってんだろうとか思ってなんか嫌な気分だなとか思いながら、そしたらあしたらヤクルトが当たってたってこと、だからそれでヤクルトになったの、あの 2球団だったんで、ヤクルトとジャイアンツでやったんだけど、うん、藤田さんが要は指名権じゃない方のくじがある、うんうんうん、それをニコって笑いながらこうやってあげる、それは照れ隠しなのか、うん、は外れてよかったって言ったのか、なんか分かんないと思わないでしょそれ、いや分かんないんだけど、うんうん、ニコって笑ったから、うん、いつかお話を聞きたいなと思ってたんだけど、うん、まあ藤田さんもね、そうですね、やってしまったんで、ちょっとそんな失礼なことも僕できなかったけどさ、いやだから、まあ、そういうのもあったね、外れちゃったってことじゃないと思うね、運動と思う、でもそれでなったもんね、そうそれすごいことになっちゃった、長さん、いや本当にねで一応志望球団みたいなのじゃああったの、なんかどっかの球団好きだなとか、うん、どうですか、全然あのね、まあ、これもちょっと一丁前なんだけど、その内山監督が、うん、まあ、プロ野球出身者であったし、でその時のスカウトの人たちを何人か知ってる人がいたんだよね、はいはいはい、で例えば南海とか、うん、あのそういう人たちには多分監督さん、もう俺一切対応してないので全部監督さんが前に立ってくれて、で相手してくれたりしたんだよね、うん、でも監督さんもお前パリーグなんか行ったってしょ、まあ、ちょっとこの今はねもうすごいんだけど、その時代はそんなことを言ってて、でもうお前もう関東の3球団、要するにジャイアンツ、ヤクルト、太陽ぐらいしかじゃなきゃいかないぐらいのこと言えみたいなこと言うの、でもいやいや監督そんなことない、俺どこでも行きますからもうどこでも行きますからっていう感じで言ってて、でね、まあ、あの中日さんだったのね、うん、あの熱心なところ言っちゃった中日、うん、だから中日行くんだ、まあでもこれもう他のところでも何回か言ったことあると思うんだけど、でじゃあ中日なんだと思ってたの、実はだからもう全然中日に行く気満々だったんだけど、でもまあそれもだからその大ちゃんの外れのだでしょ、うん、ただ中日も外したの立教の野口さんっていうのを、はいはいはい、外したの、はい、野口さんは中日行ったんだよ、うん、そう中日行って、そうで外したのよ、うん、でウェーバーじゃん、うん、後ろからバーッと取っていくじゃん、その時中日が優勝した年だった、だからジャイアンツよりも後だった、ああはいはい、はい、だからそれがもし前だったら 先に俺を中日が、まあ俺を示したか分かんないよ、うん、外れ1位でね、だけどもしそこで中日が先だったら俺中日に指名されてたかもしれないし、ああそう、なんかそういうあやはあるのよ ね、いろんなのあるんだね、あるいいことだらけよそうだよ、いいことだらけよ、うん、あれでもさ決勝3年生の時は決勝だっけ負けたの、そう、ね、西武球場のやつだよね、俺テレビなんかそれ見てたよ、俺見てたの、うん、そう、まあ、だから一緒にほら練習試合やったこともあったから、そうだよね、気になるよね、勝ってるから、ああやってたとか、勝ってるなすげーなーとかなんか言ってた、秋も負けたしね、ああ秋葉もね、3回戦ぐらいの時、あれ結局どこでやったの最後、熊谷高校、熊谷高校、高校、高校、頭いいとこで、ね、うん、チャンスはあったの、じゃあだってノーシードだもん、ノーシードだもん、うん、あれ何対何だったんだっけ、3対1から1-0、うちが1点先制して同点にされて、
で8回裏に2点取られた。それでもうダメだったね、反撃できなかった。残念だな。そう、結構意識とかあった、こうしてるの。もちろんだってそれ行きたいで一番行けるとこまで行って、でしかも相手もね、まあ、まあ、基本上尾と決勝みたいなそういうイメージではあったんだけど、うん、まあ上尾もちょっと結構3回戦ぐらいで負けちゃったのかな、うん、で、おい上尾負けたぞって話になって、うん、で、まあ、ますますやる気になってくるでしょ、こっちもね。で、まあうちも結構4回戦とか5回戦とか結構危ない時もあったんだけど、うん、なんとかバーって勝ち進んでいったからね。で、相手が熊谷高校だって言って、これいけるだろうってちょっと思ってたよね。でもその時の日程でちょうど4連投目だったの、うん、その決勝戦が、はいはい、で俺誰も俺ずっと一人投げてるから、うん、で 3試合ずっと完投してきて、で4試合目だったんでね。でそれにちょっとね雨模様だったの、はいだったか。そう、それでそこはなんかあんまり記憶ないな、うん、それで、あ、もしかしたら中止になるかもしれないなとか、で、まあ、監督さんとか、あの、まあ、コーチ、あの、部長さん、部長先生とかも、うん、準決勝終わった時に、お前ら止まるかって言ったの。これ、その辺に。うん、だって、もう、川口から所沢までこうやって毎日、こうやって、電車で通ってたわけだから、試合のためにね。でもさすがに、止まるかって言われたけど、いやいや、いいですよ、帰りましょうよ、つって。で、帰って、で、また来たんだよね。で、その日朝、電車乗って雨模様で、でももう体ももうバリバリだったんだよね。で、もし今日これ中止とかになったら、俺明日投げれねえなって逆に思ってた。ね、で、まあ一応雨も上がって、まあ人工芝だから、これ雨上がればね、西武球場だったからできるっていう感じで、それでやったんだよね。で、まあ最初は、でもやっぱり投げ出したら別にもうなんてことなくて。あれ不思議だよね、うん、なんでやれんだろう、分かんないけど投げ出すとね普通に。でもやっぱりだんだんエネルギーはやっぱり厳しかったんだろうね、うん、最後やっぱり8回に、まあ、やられちゃった形になった。そっか、それでも悔しいよね、やっぱ最後のそこで。そう、悔しいよ、ね、まあでも俺一人で泣いてたと思うよ結構、うん、だよね、うん、そうなのかな。そう行きたかったなと思いながらも、でも8月の頭ぐらいにみんなで新島行くっていう予定は立ててたんだよね、もうすでに。そうだ、だからもし決勝戦の時はこれ勝って甲子園になったら新島どうすんだよって、そんなもんキャンセルで決まってるだろって話になってきてたんだけど、まあ無事行けました。そうだ、みんなそうやって予定は立てるんだよね。そう、ね、これ自分たちもさ、やっぱり結局負けたくないのに、うん、やっぱ負けた想定の話をあえてしたりさ。なるほど、そうだよね。全部行ったんでしょ。そう、行かしてもらった。1年生の夏、そう、1年生の夏ってこうベンチに入るのすごくやっと、だって18人なのかなベンチに。それなのに15人じゃないその時。いや、東京都のベンチが、俺のでも甲子園15じゃなかった。そう、だから背番号16でスタートしたのね、うん、18人中16番、うん、それでそしたら、エースが怪我したんです。それで2番手の人もちょっと、うん、まあ盲腸上がりっていうか、まあ、調整うまくできなくてそこまで間に合わないっていうんで、うん、で1年生の俺が投げて、へえ、あれよあれよ、ね、すごいよね。もう先輩のもう言われるままだよ、だから、うん、サイン出されたらもう投げるみたいな、うんうん、だからサイン出るまでこうやって待ってるんですよ。それ「はい出た!」って言って投げるから、そうやってたらあれよあれよで、まあ、先輩たちも結構打って、うん、打ち勝って、そうだよね、うん、まあそういうのもいろいろあってさ、うん、俺らは出させてもらっちゃったからね、あの決勝戦で負ける思いってなかなか俺らなんか分からない、うん、なんか変な言い方だけど、うん、いやいや、まあ甲子園で負けるのとまた違うと思うんだよね。まあ、違うよね。甲子園で負けても、まあ、とりあえず行ければ、ね、随分違うよね。なんかそういうご褒美があってさ、うん、そうですね、だからそういう思いって多分ね、多くの人が知ってるわけで、うんうん、で、俺らから
なんか発することができないじゃない、うん、聞くのもちょっとあれだし、なかなか、ね、どうなのかなと思って、ね、いやいや、まあ、やっぱり、まあ、悔しかったよね、やっぱりね、当然、そりゃそうだよな、まあ、やっぱり周りの人もやっぱり盛り上がるじゃない、うん、もうそれこそ川口上げて、みんな応援してくれてるわけでも最後なんて ね、そうなると、本当にこう、まあ、そういう人にはなんか申し訳ないっていう気持ちもちょっと出るし。うん、多分ね、OB の人なんかもうすごかったと思うね。だと思う。だってそんな、そうですよね、うん、まあ、だから川口がもし出たら、川口工業、それこそ川口工業以来だと思うんだよね。あ、なるほどね。川口工業の、その俺のに、そのお兄ちゃんって言ってる人が、出たのが最後だと思うんだよね、川口工業も。そうだよな、そのぐらいの感じがあったところでね、うん、それましてほら、その年にこんなスーパーピッチャーがいて、だから絶対出られるだろうみたいな感じでずっと見てるわけだよね、周りが。いやいや、ちょっとスーパーピッチャーじゃないの。スーパーピッチャーでしょ。そんなことない。なんだ、そうだったんだな。でさ、まあ、甲子園出てないんであれなんだけど、出て対戦してないんで、うん、あれなんだけど、うん、やっぱり自分の中で対戦したり、こう見たりして、うん、やっぱりこう、すごい、こんなすごいピッチャーとか、こんなすごいバッターって言ったら、うん、当時だったら、埼玉だったらそのあれでしょ、あの日野くんでしょ、日野、うん、関東大会とかってちなみに、ね、バッターとかバッターか、あんまり感じないか、そう、そうだな、あんまりいないか、うん、埼玉ってそんなにこう失礼なやつだけど、そんなスーパーバッターいなかったのこう、なんか、あ、まあ、俺らが対戦したさ、池田だけど、うん、水野とかさ、あ、いや、あんまりいなかったような気がするんだけど、あ、まあ、まあ、そこそこは打つんだろうけど、うん、まあ、そういうちょっと全国区みたいな、そういう感じはちょっといなかったと思うんだよね、うん、ちょっとこれもう最後の方になっちゃうんだけど、はいはい、自分にとってさ、高校野球ってどんな存在というか、どんなものというか、なんかこれで一番難しいなんか問題、うん、質問なんだけど、うん、まあ、やっぱりあれだよね、青春そのものって感じだよね、うんうん、だってもうそれしかやってこなかったし、ね、じゃあ高校生の思い出何って言われた時に、野球やったことしか出てこないもん、基本的に。それこそ修学旅行でさえ、なんか中学校と高校が混ざっちゃってるような感じだし、だからどっちの時に、まあ、両方京都奈良だったんだけど、うん、だから余計なんだろうけど、どっちがどっちだかっていうのもあんまり出てこないし、本当にもうそれに明け暮れてたっていう感じだよね、うん、もう入った途端からずっとやってて、しかも辞めてからも、うん、そのプロ野球目指して練習したりもしてたわけだから、うん、本当になんか野球しかやってこなかったっていうね、うん、本当にもう青春そのものって感じだよ ね、聞くのもちょっと、いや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 、さ、いやいや、でもでもなんかね、やっぱり聞いときたいなっていうのがちょっとあって、うん、もう本当全てだもんね、うん、俺らにとったらね、そうですね、高校野球ってね、で、まあ、その後もね、こうやって野球、まあ、プロ入っても、で、結局そこからね、野球しかずっとやってきてない、関わってきてないっていうから、ね、今現在もね、はい、そういうのを考えたらもう本当に、まあ、もう人生の原点みたいなもんでもあるみたいな感じだよね、そんな感じだね、そっか、そっか、うん、じゃあ、最後になりますけど、はい、斉藤さんから何かお知らせとか、お知らせだから言ってきたいとか、ないよ、ないよ、うん、なかったらないで、うん、何もないです何もないです、うん、OK、そういうことで、はい、今日は、元、まあ、同級生で、元市立川口高校、はい、現在の川口市立高等学校、川口市立高等学校の、斉藤正樹さんでした。どうも、はい、ありがとうございました。